Great. 誰だ？いいよ飛んだな。はいじゃあこれ Amazing. おめえのゲームかよ。いや違いますよ。じゃあこれはなんだろう。全然違うよ。はい携帯ごっしゅ。おこりゃ成功か。なんだ今の。確か今日校長先生がなんか実験やってるらしいですよ。そんなんどうでもいいよ。とりあえず携帯ごっしゅ。ちょっと待ってください。このブロックブラストは野村先生のつまんないじゃなくてクソ問題授業を盛り上げれるんですよ。なんで我を言い直した？一回普段通りやってみてください。クソ授業うるせえよ。まあいいわ。じゃあ次行くぞお前ら。今回はここが一番大事だ。だが俺からもっと大事なことを言っておく。英語なんて言葉なんだ。やれば誰だってできるようになる。なんでここしょぼいんだよ。もう爆破音が公開なの分かったから授業中はやんな。いいか。はいじゃあ授業の続き。おいおいまだ分かんねえのか。いやもうやってないっすよ。じゃあなんだよ今の音は。さっきの音は校長が実験失敗した音っすね。なんで？